こんにちは、ジェツキョウです。なんでこんな名前になったか、ジェツキョウです。今日はですね、いつもの実況とは趣旨を変えまして、ラムズがですね、セントルイスからロサンゼルスラムズになっちゃうので、そのお別れ記念ということで、最後にですね、本拠地エドワーズ・ジョーンズドームから、ラストマッチをお届けします。対戦相手はもちろんライバルカーディナルス。ああ憎い憎いぜカーディナルス、頑張れジェフ・フィッシャー。ちなみに今日はあの、1クォーター3分でお届けします。あんまり誰も興味がないと思うんでね。はい、ニック・ホールズも頑張ります。まずラムズが2016年の1月12日にオーナー会議によって、突如、セントルイスから、ロサンゼルスへの移籍が発表されました。結構プレーオフの最中だったので驚きましたね、正直。そんなにあの移籍するという空気がなんか、まあ、前のニュースではこう騒がれたんですけども、結構あのね、プレーオフの話題で持ちきる中でいきなりこの移籍が発表されたので、正直あまり現実感がなかったですね。ところがロゴがすぐにセントルイスからロサンゼルスと変わったことで、あ、本当にロサンゼルスへ行くんだという現実味が増しまして、で結構その、ラムズの最後のホームゲームでもなんかお別れ的な、なんか空気じゃなかった気がするので、ここでちょっと、ね、お別れしようと思います。で今日はちょっといつも実況とは趣旨を変えてですね、まあダラダラとラムズとの思い出を語りながら、まあ勝ち負け、まあ勝ちたいですけどね、まあ勝ち負けはちょっと二の次に置いて、まあトーク中心で行っていこうかと思います。真ん中いてる、うわあ。まあラムズに関してなんですけども、これ結構移転が多いんですよね。まずクリーブランド・ラムズという名前で1936年にチームがスタートしますね。そしてアナハイムに行って、そしてロサンゼルス、そして今のセントルイスに来まして、ご存知の通り第34回ですね、スーパーボールで、カート・ワーナーがテネシー・タイタンズを下してスーパーボール制覇をするわけです。そしてですね、第36回のスーパーボールにも出るんですけども、ここでトム・ブレイディ率いるペイトリオッツに敗れるというね、ことでまだスーパーボールの制覇は第34回の1回だけなんですね。あとフェイスマスクが出ましたね、これはいけません。さあ、コーチに任せましょう。作戦はコーチで、はい、私は真ん中を埋めます。はい、いつも通り。ですね、そう、このスーパーボールっていうのがですね、ペイトリオッツに敗れたスーパーボールっていうのが例のスパイゲート事件があったあれですね。ラムズの防具をつけてするウォークスルーという練習をですね、それをペイトリオッツのスパイが盗撮した、そのおかげで、ペイトリオッツが勝ったんじゃないかと、言われまして、それを発端にですね、その後2000何年かなあれは、2008年ぐらいに、ジェッツ戦でペイトリオッツのスパイがジェッツのディフェンスのサインを盗撮していたところが捕まって、それでスパイゲート事件が再燃して、で、ペイトリオッツは、一巡剥奪と、罰金ということになったんですけども、結局スパイゲート事件の全貌というのはうやむやになったままなんですよね。空気圧事件というペイトリオッツというのはこういう黒い疑惑が常につきまといます。そして2016シーズンから、ロサンゼルス移転となります。でセントルイスとこのロサンゼルスっていうのが結構離れてまして、セントルイスの場所ってパッと言われてよく分かんないんですけども、こう地図で見ると
五大湖の下にあるんですね。でそこから、ね、西海岸のね、まあ、アメリカの端のロサンゼルスですから、これファンにとっちゃちょっとね、そりゃないわって感じですよね。今までセントルイスをね、セントルイスで応援してきたファンにとっては結構裏切り的な感じですね。お、パントル押さえましたよ。なんか私喋りながらパントル押さえました。捕まえてはカーディナス。やりますね、ラムズ。で、最初に、今日はラムズと私の思い出を語っていこうという企画になと言ったんですけども、全く思い出はありません。そもそも NFC で、ね、しかも縁もゆかりもないラムズですから、特に語ることはないです。ただ、この、最後に、この何でしたっけ、もうホームスタジアムの名前も出てこない、エドワーズ・ジョーンズドームですね。ちょっと待ってでも、ね、この、ドームが、ね、出るのが多分最後だと思うんで、まあ、最後にこの光景を、ね、まあ、しっかり目に焼き付けておこうと思いまして今プレイしてるわけです。いける、トゥー、いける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 、1人ぐらいかわした、1人ぐらいかわした、かわした、もうしゃー、 OK。 さすがニックホールズ、いやニックホールズすごいですね。やっぱなんでイーグルスを出したんでしょうか。結構ね、プロボールも取りましたし、確かし、まあ、しかし最後のシーズンは、怪我したり、ね、調子がいまいちだったんですけども、本当たったそれで見限るようなクォーターバックじゃないと思うんですよね。なんていうかな、パスがすごい正確で、レシーバーのところに、ね、正確にリードパスを投げるだけじゃなくて、角度までつけてね、ディフェンスバックが取れずワイドレシーバーだけが取れるような角度で投げるというね、すごい技術。結構ニック・ホールズ私好きだったんですけどね、それだけにイーグルス出たのがショックでした。結構そうです、ラムズって縁もゆかりもないと言いましたけど、好きな選手は多いんですよね。まあ、昨シーズンドラフトで取ったのランニングバックトッド・ガーリー、彼もね結構いいんですよ。おー開いてる、おーしょけけけ、いいね、このね11番オースティンかな、そうオースティンです、ダボンオースティンでしたっけ。そう、このレシーバーも好きなんですよ。このレシーバーのね、なんていうの、走りがなんかすごい不思議で、ガッガッとカットを切るんじゃなくて、なんていうんですかね、まるでこうすり抜けるようにね、ディフェンスをすり抜けるようにスルーンとこういっちゃうんですよね。で線も細くてね、かっこいいですし、このレシーバー好きなんですよ。はい、 OK、 全然状況分かってないですけど、大チャンスですね。さあ、てとどうするか、パスパスばっかり、まあラン入れることはねえな、ラン、あ、ここでラン、あ、これでいきましょう。お、もう3つ、さすが1クォーター3分早いです。さあどうしましょうかね。まあ時間を潰す意味でショットガンと見せかけてラン、これあ、ダメか、やっぱダメだ、いらんことしたな、1アウトすんだだけ。さーて、コーチのおすすめは、あー、どうしましょうかね、スラント、スラントいきましょう。あ、7ヤード届くかな、これ届く、ギリ届く、はい、取り、あー、これダメ、あ、どうしましょうかね、せっかくも、せっかくだからギャンブルしましょうか。コーチはフィールドゴールというが、私はギャンブルします。ここで攻めば、コーチはこれね、ギリギリ1ヤードでファーストダウン取れちゃうね。外へ曲がるこのオースティンがね、これがもう狙い目ですね。はい、あー、オースティンか、1対1、あー、ダメだ、もう、はい、ギャンブル失敗。まあ、ここはですね、ガッともう、もう後ろを顧みつ、もガンガンいきましょう。今日もあんまり勝つ気ないですからね。
さっき、タイムアウト取らないですね。でもまあちょっとやられるのは試着なので、ここはカバー2で、私は真ん中のディフェンスラインの操作。あかん。ラムズに対して私何まで語りましたっけ。ちょっと夢中になって忘れました。そうそう、ロサンゼルスとセントルイスがちょっと離れすぎてるっていう件ですね。まあロサンゼルスに結局帰ってくるんですけどもね、そもそもなんでね、ロサンゼルスからセントルイス行ったんでしょう。ロサンゼルスといえばね、ニューヨークにね次ぐアメリカの、ね、人口の多い都市なんですけども、 OK、 その辺の経緯がちょっとよく分かりませんね。まあ、ロサンゼルスに移転するとなれば、まあそうですね、観光目的に結構試合を、ね、見に行ったりする人もいるんじゃないでしょうか。さあ、ここはちょっと止めましょう。 OK、 ここはファーストのタイヤか。ブリッツで私は端から狙います。あとラムズといえばあれですね、ランニングバックのローリーナイテス、ローリー、あおちょっと待て、ちょっと待て、おいお前ら何をしている、あれ何これ、スパイクね、フィールドゴールか。まあ、3点取られて前半終了ということですね。後半頑張りましょう。こっちからのオフェンスですからね。で、ラムズのそのローリーナイテスですね。お父さんが元 WWE の、ロードウォーリアーズという、タグコンビの、確かアニマルの方ですね。アニマルの息子なんですよ。多分ね、名前はしなくても、そのビジュアルを見たら、あ、これかってすぐ分かります。バンドのキスみたいな熊取りをしているメイクに、赤い、なんちゅう、かっちゅう、赤い鎧に、あれなんですね。よいしょと、はい、試合終了じゃない。前半終了。まあ、多分ビジュアルを見たら、ちょっと古い人ならば、あ、これかと分かるような、有名なプロレスラーです、お父さんが。さあ、第1クォーター終了しました。さあ、ラムズのとの思い出を語りながら、さらばセントルイスということでお伝えしてますけども、もう語るネタがありません。どうしましょうか。ラムズですね、元ジェッツの OC のブライアン・ショッテンハイマーがいましたね。今もういないのかな。そうですね、ラムズといえば、そうですね、RG3 と、レッドスキンズが RG3 を獲得するためにラムズのドラフト順を、欲しいために、2012、2013、2014の、レッドスキンズの、一順を全部ラムズが持ってっちゃったわけですね。結構これ美味しい話でしたね。RG3 はね、もう今シーズンは、もう解雇されちゃって、ずっとスキンズファン涙目。でも、まあ、各カズンズというね、言葉を手に入れたんで、ああ、行ったのに、プラグ。まあ、カズンズもそんな大金払うようなね、クォーターバックじゃないと思うんですけど、ね、クォーターバックが2016シーズンは値段が高いです、みんな。ラムズから出たサム・ブラッドフォード、ね、イーグルスで、ね、そんなに活躍し、まあ、活躍してないといえばあれですけど、プレーオフにすらまだ来てないのに、2年で22円とかですからね。結構クォーターバックがね、高騰しております。で、今朝のニュースでは、わーおー、喋りながらやるとダメだこれ。おい、どうしたホールズ。そうそう、今朝のニュースですね、てっきりペイトンマニングの後釜になると思っていた、ね、ロック・オスワイラーがですね、テキサンズに取られちゃったという、ね、すごい衝撃的なニュースが報じられました。結構ブロンコスファンね、もうオスワイラーがもうマニングの後継者だと思ってジャージとかもう買っちゃってる人もいたんじゃないでしょうか。これ結構ショックですね。ブロンコス、
クォーターバックどうするんでしょう。まあこういうことをね、この実況で話してもね、ちょっと編集に時間かかってなんかもう古いネタになっちゃうので、あんまりこういうことはね、あの実況で言わない方がいいですね。この動画の編集早くしないとダメですね。これがローリーナイです。お父さんはアニマルです。アニマルって、まあ、あの元日本にいたプロ野球選手じゃないですよ。でラムズはドラフトで、そうですね、ドラフトで何取るのかな、ちょっとモックドラフト見てみましょうかね。今日はちょっとね、今までの全然全く興味のないちょっとラムズネタをちょっといろいろ調べてみましょう。ラムズは2016年ドラフトは、お結構下だね、15位です。おお、意外なところにいますね。2016年ドラフト1位がタイタンズ、去年マリオタ取ったのにまた1位。今見てるモックドラフトでは、ね、なんだろう、タックルを取るとね、まあ、マリオタを守るためにタックルを取っちゃうということですね。で、2位は、ブラウンズ、モックドラフトでまた QB って書いてますね。一体何 QB を葬ればブラウンズは気が済むんでしょうか。で、3位が意外チャージャーズ、4位がカウボーイズね、おっとっとっと、おいえ、いつの間にかオフェンスだよ。6対0か、あタッチダウン決めてこれもう勝ちましょう。でラムズのモックドラフトは15位でクォーターバック、ホールズ、キルト、ホールズ後釜かな、15位だし。2016年のドラフトってあんまり、オフェンスはなんかあんまりいい評判ないですね。いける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 、いっちゃってくれーかー、いけー、オッケー、タッチダウン、すげー、80ヤード、お、初めてじゃね、こんな決めたの。オースティン、ラブオースティン、すごいよ、ファンはもう大喜び。いや、すげー、しゃべりながら決めましたね。転んだけどね、誰も触ってません、走り決めました。いやー、いいワイドレシーバーだ、うん、イエーイ、思わぬ逆転で6対7ラムズが勝っております。このまま私の、マッテン初勝利といきましょう。今まで初勝利じゃなくて、まあ、実況初勝利ですね。普段は勝ってるんですよ。私とやったらね、あの外人とやったらね、外人なんでもう点差つきすぎて、ね、前半で電源切っちゃいますから、ファックユーとかなんか流してね、切るんですあいつら。だからマッテンの対戦ってね、ちょっとあの接待してやらないとね、最後までいかないんですよね。なんか最後にナイスゲームって言われてもバカ野郎、こっちは手抜いてんだよってね、なっちゃいます。まあ、本当の私はまあ多分そのぐらい強いというふうに、とまあ名打っての人から見たら、私のプレー見たらもうなんかひでえと、オッケー止めたなるんでしょうけど、上手い人本当に上手いですからね。達人になるともうね、全部自分で操作しちゃうんですよね、ワイドレシーバーとかね、あのディフェンスバックも。私はそういうレベルには多分到達しないので、自分なりに楽しんでます。あー、ダメだ、あ、ブロックされた、うわー、抜けた、やばい、止めろ、 OK。 さあ、基本に忠実、まずはランを止め、よし、第3クォーター終了です。これから第4クォーターに入ります。さあ、第4クォーターです。敵陣43ヤード、残り3分、6対7と1点ビハインド。うわー、ダメだ、あんなにも出したらダメだ。No。 あー、どうしよう、はい、みんなでゾーン、私は中央をカバー、さあ、こい、あ、こっちダメです、あー、違う、こっちか、ダメだ、お前ら頑張れ、やばい、このまま時間潰されてもやばい、ちょっと待って、ちょっとここは、あ、ダメだ、2ミニッツ、
追い込まれました。さあさらばセントルイス、ラブズを語って、セントルイスからさよならしようという企画ですが、対してラブズのことに対して語れてません。どころかちょっと負けそうです。そうですね、ラムズとの思い出、最後に語りたいことね。結局、ラムズ、何まで喋りましたかね。そうそう、ラムズがモックドラフトでクォーターバック取るって書いてるんですよね。これはもうホールズの後釜として取るのか、それともホールズをバックアップに落とすのか、それともホールズを切るのか。とりあえずもう、なんかホールズじゃないという、ラムズはそういう、感じなんですかね。まあモックドラフトなんで、予想ですけどね、これね。モックドラフトなんて当たったことないんですけども。オッケー。やばい、タイムアウトしよう。ちょっとまだ FG レンジ、ここでなんとか止めたい、止めたいけどどうしよう。コーチのなんかおすすめが、なんかこう、これはでもちょっと、わあ、ちょっと待って、やばい、ああちょっと間違えた、ああちょっと待って、ちょっと、いや、この、いけ、オッケー、止めた、ラムズがタイムアウト、これ、え、何、コーチは何、あ、もうパス、フィールドゴール蹴らないと予想、これ守ったら勝ち、これもう、ちょっと積極的に仕掛けていきたいんだけど、また、ちょっと待って、どうしたい、いけ、もう、あー、よっしゃ、インターセプト来た、よっしゃ、勝った、勝ったぞー、セントルイスの皆さん。パーマはあれですね、プレーオフのパンサーズ戦の傷をまだ引きずっているようです。見事なインターセプト、誰かな、もう誰でもいくか、うまい、やった、どうしよう、これ一応まだコーチはあれですね、ビクトリーフォーメーションはしないというふうに、まあ、タイムアウト2つあるんで、まだあれか、時間はあるのかね。これファーストダウン取ったら勝ち、そういける、わーっとっとっと、しまった。さあタイムアウト2回使ってもあれですね、40、次止めて30秒ぐらいあれか、余るのかな、パントも入れて、スクリーン失敗したらやだな、まあ、スクリーンかな、スクリーン、まあ、ファーストダウン取ってとどめさせましょう、ね、反撃の隙は与えません。よいしょ、スクリーンいった、よっしゃ、ブロック取れ、いけ、大きい、いや、いってない、いった、いってない、いった、いってない。さあ運命のサーダーインチ、これはもうご了承でしょう。コーチ真ん中に行かないの、パワーゼロ、これ行きましょうね、合流して取りましょう。あ、しかもさっき 出ちゃった、もしかして、え、時間止まってますね。よっしゃ、いけ、 OK、 勝った、 OK、 私のね、実況まで初勝利がまさかラムズとは思いませんでしたね。いやー、え、そうですね、はい、ビクトリーフォーメーションあります、はい、またもう2ダウンして終わりましょう。さあ、はい、並んで並んで、どっこいしょっと、はい、さあ流しながら、あとはね、喋るだけ、はいね、勝ちました。1クォーター3分勝負というね、ちょっとかなり短縮した中で、勝つことができましたね。さあ、はい、はい、とっと、はい、2ダウンしましょう。見てる人ももうね、動画切っちゃうと思うんで。さあ、ですね、ラムズですね、ラムズ、あ、ロサンゼルスに行っちゃうわけで、結構そうですね、これって地区的にはどうなんですかね、こんだけ離れると、他、あ、でも、そうか、もともとそうか、ああ、49ers、シーホークス、ね、カーディナルズ、まあ、移動は楽になりますよね、49ers とかね、あ、でアリゾナカーディナルズとか、そうか、これも楽です、あとランニングバック、ああ、危ないな、おお、思わずちょっと、ランを選択してしまいましたけど、まあ、ね、あとはもう、時間続くと終わりです。
宿内の対戦は楽になりますね、これね。うん、だからまあロサンゼルスみんな大賛成か。はい、終わりました。見事にカーディナルスに対してラストゲーム勝ちました。さよならセントルイス、思い出をありがとう。ロサンゼルスも頑張ってください。ラムズね、49ers はどんどん落ちていく気がしますし、チャンスはあると思います。特にこうなんか今日の試合、ね、私の脳喋ることに集中したらやっぱり全然なんか重い、試合中何をね、何を考えてこうプレイしたかはあんまり頭に残ってないですね。なんかなんだろう、もう自動このシーンです、これですね、この一発ですね、この一発で勝ったと言っても過言ではありません。いや過言じゃなくて実際この一発で勝ったんだ。はい、スタッツはこのものです。うん、あ結構パスランが全然出ないな。トッドガーリー全く活躍 してません。ホールズの大活躍で、見事に、ラムズセントルイス最後の試合を勝ちました。皆様の心には何が残ったでしょうか。ということでお疲れ様でした。